よし、手早く見るべきところを見てもらおう。まずはこのアングルだな。だいぶお腹の方までギリギリ、うん、いや丸い。でこの太ももがこうなってますね。すごいね、太いね、いい形してるわ。でこのアングルだよ、すごいよこれ。これがでも限界なんだけど、これはこれ、この姿勢がさ、すっごい狙ってるなって俺は思うんだよね。これだよこれ、うん、わかりますか。ボスが御せる、私を御せる云々言ってたけど、それがねこの姿勢と合わせて、なんか太ももの形も最高じゃないか。もう俺これぐらい、やっぱこういう肉付きの良さがすごい好きなんだよねやばい。そして猫耳ね、やっぱ擬人化は猫が最高だよな。すごいね、そのなんかエロさを感じるじゃないですか。素晴らしいと思う。このキャラでプレイしたい。このキャラでプレイできないの。皆さんこんにちは、ゆうです。じゃあね、猫耳巨乳の簡単な活かせ方、今日はそれを解説したいと思います。まず事前のバフは、まあ、ご覧のものを使っておきましょう。そして、守護霊はジンですね。それがおすすめです。猛者が友を求めておるようだ。まずはチドンフ、そして目印。これでもうボスおかしくなっちゃってるんだ。ほら、おかしくなっちゃった。おかしくなってるところを奴の髪を迎え入れていきましょう。でまあこの後見送るといいですね。見送って、そして、チドンフや目印を入れて、突進は陣でいます。結界使って、そしてもう一回奴の髪、これでは準備完了ですね。あとは乱れ打ち区内からの区内連発。これでボスはもうおかしくなっている上に行ってしまう。あとはただひたすら投げていくだけで簡単に行ってしまいます。ああ。あんたに私を御せるのかい。地獄へあんたを連れていくの諦めてないからね。まあ快楽地獄ならぜひ連れて行ってください。よろしくお願いします。今度は光秀殿と戦と聞きました。どうして人は。先日藤吉郎殿が光り輝く美しい石を送ってくださいました。願いが叶う石だとか。ですがこの石を見ると胸騒ぎまして、望みに身を任せるのは何とも薄気味悪くて。争いは終わらない。人が人たる限りはそれが世の断りなのでしょう。しかしあなたの身には人の業さえ超える力が秘められているはず。夫長政の死により愛を失った私に、強く生きようと命じた兄と姉、その二人も今や炎の中に倒れた。
これ以上の悲しみ、破滅へと私を誘うやもしれません。どうかご無事で。はい、ということで、まあ大市さんは手術上も結構大変な感じだったんですかね。壮絶な感じですけど、まあ、外見もいいし、キュービー、その守護霊もめちゃくちゃ可愛いんだよね。だからまあぜひ使えたらいいんだけどな。ステータスなどご覧ください。カシャと大市さんはぜひ使いたいよな。あの二人の姿写しできたらいいんだけど、二人、まあ一匹みたいなのが混じってるけど、汎用みたいなのが。はい、それでは続きはまた次回。ご視聴ありがとうございました。